とですね、お支払い方法を、はい、コンビニ払いでも大丈夫ですか？クレジットカードなんか登録とかってご案内ありましたか？いや特に何も。あ、コンビニ払いでも全然大丈夫です。あ、そうですか、わかりました、はい、わかりました、はい、11月23日の子供の状態です。ファストドクターの先生に、ね、来ていただきましたということで、今から子供の状況を見ていただきます。ちょっと泣いちゃう前にすいません、お願いします。もうこっちは気にせずにやっていただいて大丈夫なんで。大丈夫よ、ね、大丈夫だよ、ねね、そうだそうだ、ね、うん、あの昨日の夜ぐらいからですよね、熱が出たのは、はい、そうですね。で水分が全然取れてないってことですよね。なかなか飲んでくれないですね、うん、まあペットボトルのキャップとか、大さじ1杯のこうスプーンとかに組んで、で与えて、で30秒待って吐かなければもう一回与えてっていう、小刻みなのを5分ぐらい続けるといいかなというふうに思うんですよね。なるほどね。ガバガバって飲んじゃうとまたそれ吐いちゃうかもしれないですし、本当に少しずつで大丈夫です。なるほど。で、まあ、こう爪とか見てもこう押してすぐ、はい、こう赤いのピッと戻りますよね、はい、色が、これが、まあ、ちゃんと水分が、うん、血液として、うん、末梢までいって届いてるってことなんで、うん、脱水だとこう口の中とかもよだれもなくなっちゃうし、目も潤いもないし、うんうん、こういったところのこう皮膚の戻りとかも色の戻りとかも、ね、遅くなっちゃうんですよ。で、まあ、僕らも、ね、こうちゃんと目合ってくれるし、うん、思った以上にぐったりはしてないかなっていう感じなんですね。本当ですか？だから、まあ、そこら辺にいるウイルスを拾ってきちゃって、うん、まあ、たまたま感染しちゃったっていうことでいいと思いますけどね、うん、なるほど。まあ、基本的にはもう風邪でいいと思います。あ、で、まあ、水分摂取を必ずしていただくのと、うん、あと座薬を今日持ってきたので、座薬、お尻から解熱剤を入れるという感じで。なるほど。今体重がいくつぐらいですか？今8キロとか測る？測ってみて。いやでも大体でいいですよ。8、いや実は1ヶ月ぐらい測ってないの。先月の半ばぐらいに検診したんですけど、9キロぐらい、その時9700ちょっと、うん、あ、なるほどなるほど、はい。なので、まあ基本的にはね、こうやっぱ飲んでくれないんですよね。あ、解熱剤もやっぱそうですか。粉とかも。あ、なので、もう強制的に入れる方法っていうのはもう解熱剤か、あ、解熱剤というか解熱剤をこう点滴で入れるか、座薬で入れるかっていう、うん、点滴はやっぱ痛いし、うんですね、座薬でいいと思います、うん、座薬入れたことありますか？いえ。さあ、これからね、どんどんこう座薬の、うん、手技を獲得していただければね、すごい活躍できるんですよ、うん、どんどん胃腸炎っていってギュワーって吐いちゃう病気も今後ね、いつかは絶対かかっちゃいますので、ね、そういった時とかにはね、もう薬飲んでくんないんでね、うん、吐いた時とかもこう吐き気止めと、あと解熱剤とかね、そういうのをね、お尻の穴にピッて入れてもらうだけで、うん、もう腸に入るからすぐね、吸収していくんですよね。だから今回をきっかけに座薬をこう、はい、入れ方をね、学んでいただければいいかなと思いますけどね、はい、全然簡単です、はい、本当に、はい、ちょっとやってもらえます、はい、解熱剤は今もうこのタイミングでやっ、あ、もう全然、はい、やってくれます。あー、ちょっと待って、支えて、うん、ドンって倒れちゃってるから、なんかピストルみたいな感じ。ごめんね、さっきね、倒れちゃったね。うん。解熱剤の投入のタイミングって、どんな感じでやるんですか？まあ、大体もう、なんかあんまり、朝昼晩でいいと思いますよね。あんまりなんか、お熱を下げると良くない。そういった人もいますけど、基本的にはこう熱に戦う、戦っている時に必要なエネルギーが出ちゃうので、食欲が出ちゃうので、これを、まあ、少し聞いていただければいいんですよね。うん、あ、そうですか。ちょっと座薬を入れるからね。ごめんね。うん、ちょっと最後にグッと押すと。もう出てこない。ごめんね。
あよく頑張ったね。よく頑張った頑張った。うんうん。ねえ。うんうん。ちょっとこれでお熱がね楽になる。うん。はいはいはい。うん。よしよし。ね、よしよし。よしよし。ね、頑張った頑張った。ほらほら。ほら。そこそこ。そこそこ。いつもほら触りたがってるから。下がってくるからね。下がってくるからね。で、近くの病院に、はい、今こう10回分お薬出してるんで、はい、まあ、1日3回、4回ぐらいだと考えると、はい、まあ、3日ぐらいはこの薬で、はい、しのげると思うんですけど、だいたいそれで熱下がってきますけどね。まあ、それで下がってこなければ、まあ、ね、うん、小児科の病院に近くかかりつけの病院に作っていただいて、うん、はい、そちらを受診していただけるように、はい、こちらのお手紙をお渡ししてます、ね、はいはい、これをじゃあ渡すっていう。そうですね、で今日のこう処方内容と、うん、流れ今の状態とかね書いてありますので、はい、あ、はいはい、あ、泣き止んだね、偉いぞ、ね、パチパチパチだよ、うん、パチパチパチだよ、ね、うんうん、ね、お口乾いてるね。そう、お口乾いちゃってるんですよねでもあれですか、見た感じだと結構元気な方っていう。あ、もう全然元気ですね。足もバタバタしちゃうし、ぐったりしてて全然 目も合ってくんない。こんな感じで騒がないしね、こうにっこりしてね、こうちゃんと目合いますから。あ、かった。でこうイニシャルファーストインプレッションで僕は結構もう決めるんですよ。いきますね。状態がもうパッと見ただけで赤ちゃんってすごい分かるんで、あ、これもうすごい疾患感強いなって思った場合とかは、うん、もうちょっとギア上げて救急車呼んだりとかするんですけど、うん、もう全然まあ通常とあんま変わらないですか、見た目的には。いや、ちょっとぐったりしてますね。いつももっとねバンバン動き回ってるんですよ。すごい速さで動いてるんで、今日は結構緩慢ですね、やっぱり。で症状がね、こう咳もないし、うん、むせ込みとかこう痰詰まりのような、うん、こうなんていうんですかね、なんかおじいちゃんがってやるような感じもないですからね。で、まあ、あとこう手バタバタしたりとかね、脱水症状もないので、うん、まあ、基本的には水分摂取と、うん、あとクーリングっていってこう足のこういうところに大きい血管があるんですよね。そこでクーリングっていってこう、はい、氷のうとかを乗っけてもらえると、お薬だけじゃなくてちゃんと解熱の効果も得られるかなと。やっぱり結構下げた方がいいっていうことなんですか。下げた方がいいと思いますけど、ね、あ、そうですか。だって無駄にエネルギー使って食欲低下を促しちゃいますし、うん、なるほど。そんな強い薬じゃないですから。なるほど。ただ一回入れたら6時間空けて入れる、うん。だから次は今から6時間空けてもらえる。わかりました。はい、で、また何かありましたら、ね、はい、24時間対応してますので、はい、こちらの方にお連絡、はい、これ映しちゃっても大丈夫ですか。あ、大丈夫ですね。一応こう冷蔵庫に貼って置けるような、はい、24時間何でもね、はい、やけどとか指切っちゃったとか、はい、転んじゃったとか何でも大丈夫ですから。はい。はい、分かりました。すごい助かりまして、専門家の方に言っていただけると安心します。そうですね、昨日から全然僕らも寝てなくて、不安で、これ初めてなんですよ、発熱したのが、はいはいはい、だから全然勝手が分からなくて。そうですよね、はい、まあ、基本的にはこういう症状、発熱っていうのは本当これから大きくなっていく上でたくさんあると思うんですけど、はい、まあ、本当基本的にはその症状を抑えるっていうだけでも、うん、持病とかね、こう基礎疾患がなければ、うん、自分の自己免疫で治っていくものですから、うん、まあ、そんなに心配されなくてもね大丈夫だと思います。わかりました。そういった症状があったとしても、はい、わ、はい、かりました。余ったお薬は半年ぐらいは使えるので、はい、取っといてもらって、はい、また出たらまた使っていただければいいです。まあ、よくね、こう採血しないんですかとかね、レントゲン取らないんですかとか言われるんですけど、うんうん、はい、そういう必要はないですよね。すね、肺も全然綺麗ですし、はい、もしね、レセン取る必要があればもっと出ますよね、出ますね、症状が、うんうん、で採血取る目的は抗生物質を入れるか入れないかなんです、ね、はい、抗生物質っていうのはね、こう近くの病院っていうのはどんどん出しちゃうんですけど、うんうん、そうするとね、
菌の抵抗性が増しちゃって効かなくなっちゃうんです、はい、でウイルス性のこう全身の状態が発熱を引き起こしている場合っていうのは抗生物質いらないんで、インフルエンザとか抗生物質飲まないじゃないですか、はい、それと一緒で。なるほど。まあ3日4日ぐらいで全然戻っていくと思いますからね。わかりました。なんか夜がちょっとそうですよ、ね、だいぶ勝負って感じなんでちょっとそこを気をつけながらやりたいな。6時間を考えて寝る前に入れていただくように逆算で考えていただいてもいいと思います、ね。あ、ちなみに部屋の温度とかってどうすればいいですか。いや、まあ、今はどう言ってもですね、換気とかこう湿度高くして、実はちょっとエアコンとか入れて温度高めに設定してあるんですよ今。あ、まあ部屋の温度はそれでいいと思いますけどね。でもやっぱこう足の付け根とか紐の輪を置いてあげた方がよりこう血管のクーリングができて、うん、効率的に体が冷やされるんで、うん、そっちの方がいいと思いますけど、ね。なるほど。じゃあ、まあ部屋の温度はちょっと上げすぎない方がいい。まあそうですね、汗かいちゃわないぐらいでいいと思います、ね。ああ、なるほどね、うん、あ、分かりました。 Amazon で氷のって調べると出てくるんで、うん、まあ、保冷剤があるんで、まあ、それタオルにくるんでとか。あ、そうですね、いいですよね、はい、分かりました。可愛いですね、ありがとうございます癒しですよね本当はそうなんですよね。もうちょっとパチパチパチって、ね、やってくれるので、すごい。体調悪くても、体調悪くてもやってくれるんです、万歳万歳って。10ヶ月で、はい、でやってくれるんですか、はい、すごいな、ね、万歳ってね、さっきもやってくれたよね、万歳って、ね、すごい覚えたな、ね、本当頑張ったよ、頑張ったよ、うん、すいません、本当ありがとうございます。はい、また何かありましたら、はい、よろしくお願いします。はい、ちょっとごめんなさい、ちょっと、はい、あ、全然全然全然、もう自分でやってくんで、はい、大丈夫です。じゃあ失礼いたします、はい、はい、ありがとうございます。すいません、ビデオまで撮らせて。あ、いや、とんでもないですまた何かありましたら、はい、よろしくお願いします。はい、はい、ということで、今日の子どもの状態でした。基本的には元気そうだというお墨付きを、専門のドクターからいただきましたので、まあ、ちょっとねこの後いろいろあると思いますけれども、それの処理を、こちら側でやっていきたいと思います。熱を下げた方がいいっていうのはちょっと意外だったね、うん、うん、なんかあんまり下げると抵抗力が、ね、なくなるって思ってたから、うん、はい、では、また、報告していきます。